ポンパンポン。この動画には、以上の要素が含まれています。ご理解の上、視聴してくださいね。よう、毎度どうも、ゆっくりマリサだぜ。毎度、アインです。解説役の達也です。前回進化の木で冬のかけらを使用したところから続きです。脳筋からバランスになったゴズさん。で、今回波状祭の迷宮を進めていくぜ。行くぞやっぱ乗ってると壁調べられないので、基本は水丸で。おや？牢屋か。誰か捕まったりしたら使うってことですかね。こういうのって自分たちが捕まるのもよくあるもんな。私何も悪さしてませんよ。お、ここでスイッチか。最近ではよく見るタイプになりましたね。お、クリスタルのかけら助かる。どのくらいのランクになれば売り出されるんでしょうね。これでランク上がって売り出されなかったら悲しいけどな。む。刀ときましたか。圧倒的に物理タイプだが。クリティカルなので使い手は多いんですけども。豆球はクリタイプだけど、回復で魔法も欲しいしな。水丸もそうですけど、物理魔法と両方必要ですからね。となると、虎徹だけど。一番活かせるのはそうなんですけど。このスキルがあんまり効果なくなっちゃいますね。ああ、オートヒールは魔力依存だからな。そこも削って攻撃特化にすれば大丈夫ですけどね。とびすけも相性いいけど、あいつは最初はバフ優先してるもんな。ですので、今の鍵爪のままでいいですね。刀は新しい物理を出した時にでも考えようか。お、エレキナイトさん。前回は通り道で倒したけど、卵は取れなかったよな。そうなんですよね、ここの攻略中には入ると思うんですが。さすがに雪山よりは低いレベルだから楽だな。お、早々に出てくれましたよ。なんやかんやでアイテム集めるって意味だと、雪山行ったおかげで星は取りやすいか。で、ここから下が道のエリアなんですよね。割と深そうな構造してるよな。これはチェックの手間もかなりあるな。おや？早速エレキの出番かな。まだお名前考えてないんですよね。雷、騎士。ふむ、それじゃあ。それあるで。これは魔法ことなき太陽戦士。よくわかりませんけど、よろしくお願いします。スキルツリーは3種ですか。捨てもバランスになってるな。お、プロテクト持ちですか。雷物理アタッカーになってもらうのもありかな。ハイブリッドマスタリーでどちらもいけますね。まあ、使う時に考えるか。シンプルに落雷か。こことか半端にくらいですね。壁調べるから、水丸に任せておくけどな。
む？むすっとるに、あれは。進化先ってやつか？ムスプルフ。これは完全に進化先じゃねえか。弱点が変わってますねえ。水耐性は変わらずなんだな。情報で比べてみると、魔力が上がってる感じか。マナ回復は落ちてるみたいですね。ふむ、非属性も行うみたいだが他はムスっとると変わらん感じか？タウルスに比べると変化は少ないのかもですね。非属性増えてるだけで、結構違うっちゃ違うけどもな。敵ターンで落ちませんでしたって、何それ。光の届かない迷宮であんな光を。あら、進化素材でも落とすかと思いましたけど。これはムスットルの卵を大量に預けることになりそうか？おお、貫禄が出ましたね。探索アビリティはバブルで変わらんか。これは、ですよね。鉄も随分在庫ができてきたもんだ。それにしても本当いろんなところの壁が壊れますね。そうだな、おかげで普段ずれ歩くのが確認できるタイプになるぜ。不満か？いえいえ。お、ムスプルフチャンス。17レベル2。この魔法パは結構いい感じに組めてるな。シールド抜かれると早いんですけどね。お、スターダストってカタリストが出てるぞ。星のかけらですか。ムスットルに使うにしてはって感じはあるよな。おや。なるほど、青の洞窟のここに繋がるか。一応、ワープはしやすい場所になってますね。となると、ここの下の宝箱は地下から来る感じか。じゃあ、今度はこっちに降りていきましょう。あれ？ふむ、この感じはここも下からか。では結構戻らないとですね。ほんと迷宮ってだけはあってか結構行ったり来たりだな。星5うまうま。目安としては3ターンあたりかな。またムスットルの卵ですね。出現数もあるけど、ムスプルフもドロップするもんな。奥にスイッチ。先に上からか。あれ？ここも回ってくる必要があるんですね。ええ、面倒な配置だぜ。おや？新モンスターか。マッドアイ。ここもすでに17レベルか。スエキちゃんのレベルが不安になりますね。とりあえず、水丸は基本的に入れっぱなしにして。卵孵化のレベルも上げていくようにしますかね。で、マット間が、魔法弱点で物理耐性みたいだ。この手も増えてきましたね。亡霊を倒した時の魔法パで進める前提なのかねー。道なりだとそんな感じがしますね。
エレキナイトは HP こそそんなですけど、防御はそれなりですね。アタッカーの末期の雷が軽減されてるのもでかいな。ビクトリー。お、それでも 2.66 ターン。マッドアイの卵もゲットです。多分今後図鑑埋めとかで使わずに預けるタイプは名前もそのままにすると思うぜ。考えるのは使うかもしれない子くらいですかね。アビリティだけの存在も結構いると思うけどな。ここは落ちないとですよね。だなぁ。てかこの感じだとどんだけ広いんだ。む？反対が閉まるんですね。あ、なんだ宝箱ですか。届いてよかったです。割とギリギリに調整されてるよな。どんどんスイッチ増えてきましたね。ここは切り替えながら行くようなエリアっぽいな。ふむふむ。横着はできんか。あ、編成変えずにそのまま。おかげでちょいてこずったぜ。よし、これで行き来できますね。お、ここは下にワーククリスタルがあるみたいだな。いやー、結構潜りましたけど。この様子じゃまだ半分くらいじゃないか？お？宝箱が並んでいるとやっぱりにっこりしちまうぜ。中身はジェム3種でした。そして、この重りはどうすればいいんでしょうか。現状手持ちは全部試したもんな。マウントだとそもそも反応しませんね。逆に軽くなっている可能性が。この穴深い。これ右側は光源で照らした方がいいな。変に暗いと気になりますね。まあ、まずは壁チェックなんですけども。オーブプラス2。魔法タイプ多いからこの手のが増えるには助かる。レベルもみんな結構上がってきましたねー。水丸以外はほどほどに入れ替え。レベル低い子とかを出す兼ね合いで、パーティー編成が悪かったりしますけどね。おや？この先か。ここからは水路になってるんですか。別々に行動しようと言われましたけど。ふむ、そう言われると追いかけたくもなるよな。まあ、せっかくなので。って、ここすごいですね。下が見えないのは不安だな。鍵扉ですか。こういうのをマップにマーカー入れたいぜ。
自分たちは録画を確認すればいいですけどね。またスイッチ部屋か。これでいけますね。む？これは戻り用のギミックか。とりあえず開けておいて。おや？ここからは太鼓の森と繋がるのか。え、結構森も地下まであるんですね。こんな繋がりになってるとはなぁ。では隣だけ少し見ておきますか。モグラグマさん。レベル18か。順調に上がってるな。いやー、なかなかタフでした。水丸も17だがまだ追いついてないな。しばらく外しません。といったところで、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。それではまた。ご視聴ありがとうございます。よろしければチャンネル登録、高評価もお願いします。